今回はミッションエディターでヘリや兵員輸送車両を使って歩兵を輸送する方法を学んでいきます。歩兵を輸送できるヘリと車両は米軍を選択している場合、これらの兵器になります。それではヘリで歩兵を輸送する方法を学んでいきましょう。まずヘリに登場させる歩兵の設定を行っていきます。ブラウンズユニットのインファントリーからインファントリー M4 を選択します。続いてアドバンスドをクリックしてタイプをパフォームタスクにしてアクションをエンバークトゥトランスポートに設定します。エンバークは積み込む、乗船させるという意味があります。次にヘリの設定を行っていきます。 UH-1H を選択します。タスクは CAS 近接航空支援かグランドアタック、トランスポートのいずれかを選択しておきます。そしてアドバンスドでウェイポイントアクションを追加してタイプはパフォームタスクでアクションでエンバーキングを選択します。そして輸送したい地上部隊を選択してアッドをクリックします。それでは歩兵部隊が乗るヘリを選択します。ビークルタイプをオールから先ほど配置した UH-1H に変更します。そしてエンバークトゥトランスポートの範囲をゾーンラディアスの数値を調整することで変更していきます。今回は65フィートに変更します。この円の範囲内にヘリコプターが来ると歩兵たちはヘリに登場を開始します。続いてヘリコプターのエンバーキングと書かれた三角を先ほどのエンバーキングトゥトランスポートの円の内側に配置します。現在トータルサイズが最大14に対して 2.7 になっていますね。 M4 は1人当たり 0.9 になり4人に増やすと 3.6 になりましたね。オンランドを有効にするとその時間だけ着陸して待機するようになり、待機中に歩兵が登場を完了すればその時点で離陸を開始します。この機能は後の解説でオンにするので今回はオフで行います。それでは実際にミッションを開始して確認してみましょう。歩兵が動き始めていますね。ヘリも無事に到着しました。到着と同時に歩兵の登場が完了し離陸できましたね。続いて敵歩兵部隊がいるこの飛行場まで歩兵をヘリで輸送してヘリの戦闘支援を受けながら戦闘を行い、戦闘終了後に歩兵を回収して元の飛行場に戻るように設定を行っていきましょう。歩兵を1人増やすだけで基本的には設定を変えませんが、ヘリから降りた後の行動を設定していきます。まず歩兵がヘリから降りてからの移動先にウェイポイントを設定します。そしてウェイポイント2まで前進するように設定します。ポイント2に到達したらアタックグループを選択して敵の歩兵グループに攻撃をするよう指示します。集団で攻撃する場合はグループアタックにチェックを入れておきます。続いてポイント3を設定します。ここまで部隊を移動させてヘリに再登場するようにします。これまでと同様にエンバークトゥトランスポートを設定しておきます。そしてヘリの行動設定をします。今回は歩兵の戦闘を支援するのでタスクをグランドアタックにしておきます。ウェイポイントを歩兵がヘリから降りた後の移動目標地点の付近に設置します。ここでディセンバーキングを選択して下ろす地上部隊を選択してアドを押します。
こうすることで三角の地点に歩兵がおります。それと同時にグランドエスコートを選択して地上部隊の援護を選びます。ラスト WPT では援護対象部隊のウェイポイント何番までを援護するかを選択します。今回は歩兵がウェイポイント3に到着するまで援護をするようにしておきます。ヘリのポイント3を作成してその地点でエンバーキングを行って歩兵を回収します。オンランドを有効にして最大5分間着陸するようにします。ただ歩兵を回収し終わればすぐに離陸します。最後にポイント4を設定して歩兵を最初にいた飛行場で降ろすようにします。そしてポイント5でヘリを着陸するようにします。ではミッションを起動して確認しましょう。ヘリが撃たれていますね。そして降りたばかりの歩兵がやられてしまいました。これは降下地点がまずかったですね。あ、残りの歩兵が1人になりました。ヘリの強力な火力支援によりなんとか敵部隊を殲滅できました。ちょっとヘリがなぜか最後に着陸しませんでしたが、無事に歩兵の移動と攻撃を実施できました。補足説明なのですが、グループ内で複数のヘリを用意しても1機あたりの容量以上の歩兵は輸送できません。歩兵を20に増やしヘリを2機に増やしました。歩兵の容量はヘリ1機分以上となりました。動画のように歩兵が移動を始めたのですが、途中から歩兵がヘリに登場しなくなります。この点は注意しておいてください。それでは最後に兵員輸送車両での歩兵の輸送方法です。輸送の仕方はヘリコプターと全く一緒です。車両はブラッドレーにしておきました。歩兵と車両それぞれで登場する地点を設定しておきます。歩兵であれば M4 歩兵でもスティンガーミサイルを持った歩兵でも輸送できます。ただし JTAC は輸送できないので注意しておきましょう。それでは今回の動画は以上になります。ご視聴ありがとうございました。